いて新曲大空に合わせて中央病院高等看護学院学生隊および女性自衛官部隊の行進です。中央病院高等看護学院学生隊指揮官笠島学生。中央病院高等看護学院は平成14年度から男性看護師の養成を開始し、行進部隊の中にも12名の男性看護学生が含まれております。陸上、海上、航空自衛隊女性自衛官部隊指揮官古田三等陸さん。以上をもちます。